はようございます。高級そばどころ三部庵の佐藤です。今日はお店の中をご紹介したいと思います。今はこんなのれんがかかってます。のれんを、くぐって。ガレージですね。ここに水槽があります。残念ながら。今お魚は泳いでいません。4人掛けの椅子の席がこのように2つと、座敷はこんな風に掘りごたつになっています。足が下ろせます。このテーブルはくっつけたり離したりできますので、大人数のお客様にも対応できます。会社のご宴会とかご法事などで使っていただいてます。こんな感じですね。ここに襖を1つ入れられますので、こんな風になっていて、このお部屋は2つにも仕切ることができます。これが障子です。こんな風に見えますか。こんな風に障子を閉めることもできます。小さいお店なので15名様以上だと貸し切りになることが多いです。よろしくお願いします。